マッサージ教室に参加してくれたのはトイプードルふーちゃん10歳。スタッフの説明の後、マッサージ開始。スタッフがつき、お家の方をサポートさせていただいてます。マッサージしながら介護の不安も気軽におしゃべり。わふーちゃんのサポートはまな先生。ー、盛り上がってるね。ちょっともっとマッサージしてよ。いつものトリマーさんも遊びに来てくれました。わーい、手でもみもみ気持ちいいな。シニアの子に多い足腰のトラブル、特別にレーザーの体験もしていただきました。なんだかうとうとしてきちゃった。マッサージ気持ちよかったかな？ふーちゃんでした。